はいこんにちは MD ジャックです。はいです。耳の妖精ミミです。はい、今回は QE イヤーズの 2DT プラス 1BA のハイブリッドモデルフォルテーザです。ついこの間プレイナーモデルのメロディーが発売になったばかりなので QE イヤーズさん頑張ってますね。確かカデンツァのレビューをしたのがちょうど去年の今頃だったからフォルテーザで7本目のリリースになるのかな。フラッグシップモデルのオーケストラを入れて8本か。QE イヤーズ成功してるよね。そうね。この綺麗な外観で1万円切ってる時点で愛はほぼ購入決定よ。まあそうだと思ったよ。愛はこういうの好きだもんね。愛だけじゃないよきっと。こういうの好きな人たくさんいるんだから。さてまずはパッケージ内容ね。イヤーチップ3種にケースがついて箱の感じも QE イヤーズのいつもの感じね。あれにゃんこたちがなんか気にしてるみたい。なんだろう。ああこれプリントミスじゃない？箱の横がクインテッドになってるよ。反対側は大丈夫みたいね。まあ中身は合ってたんだ。そっとしておこうか。すでにそっとしてないけどまあいいか。価格は8000から9000円台ね。QE イヤーズのラインナップではカデンツァとカルテットの間。フォルテーザの登場でカデンツァからステップアップしやすくなったわね。ルックスもいいし QE イヤーズの売れ筋モデルになりそうな予感。愛はすでに心奪われてるし。だってこの外観よ。綺麗なのは大好き。柄割りはブルー、パープル、ブラックの3色展開ね。ミミーちゃんの好きな3色丼じゃないからね。わかってるわい。重さは片側実測 4.3g で軽め。厚みがある分、装着後、耳からちょっとはみ出す感じね。ステム先端はちょっと太くなってるけど、返しがついてないんで、手持ちのイヤーチップはほとんどすぐ抜けちゃって、耳から外すとイヤーチップだけが耳に残るという嫌なパターン続出だったのが難点。フォルテーザはカルテットから BA1 つとチューニングスイッチを取り除いた仕様で 1BA プラスダイナミックドライバー 6mm プラス 10mm のハイブリッド構成。ドライバー配置を見ると特に記載はないし推測だけどカルテットと同じアイソバリック方式を採用しているように見える。じゃあここからは波形見ながらいくよ。3種類のバンドルイヤーチップは最初にブラックを表示してこれにグレーを重ねるとこう。ブラックの方がちょっとこの辺りが伸びるみたいね。最後にホワイトも重ねる。これもほぼ同じね。なので装着感で選べばいいんじゃないかな。普段測定しているイヤーチップはステム先端がこれだからほとんど合わず。なので今回はバンドルイヤーチップのホワイトを基準にしたよ。ここでバンドルホワイトの波形を白から濃いめのブルーに変更ね。なんか最近見てきた波形の中では結構中域を落としたドンシャリタイプに見えるわね。そうだね。定域自体はそれほど強く見えないけど聞いてみるとこれまでの QE イヤーズみたいに存在感はあるわ。2キロ以降も少し山谷はあるけど明瞭な傾向の典型のようなカーブよね。他モデルと比較してみるとどうかしらね。まずはカデンツァ。へえ、なんか全然違うね。カデンツァより明らかに重心高め、広域寄りのバランスね。次はカルテットだけどこれチューニングスイッチついてるからまずはそのパターンをちょっと復習ね。なるほど。確か以前のレビューでは01のパターンがジャックさんは気に入ってたようだったわ。その通り。よく覚えてるね。で、フォルテーザの波形を重ねるとあらまあ、これも全然違うわ。あと同じドライバー構成の TRN-TA3 も重ねてみた。これも全然違います。確かに。ああ、もしかしたらこれどうだったかな。ドルチェは今までのよりマシかな。でも波形重ならない部分がやっぱ多いよね。そうだよな。ってことはフォルテーザは QE イヤーズの中では新鮮な音ってことになるね。今回は QE イヤーズに絞ってサウンドチェックしてみようか。フォルテーザと一緒に聞くのはカデンツァとカルテットのチューニングスイッチ設定01にしよう。音質調整の基準はフォルテーザね。はい、了解です。ではサウンドチェックいきましょう。音量上がります。
質調整の基準にするとカデンツァとカルテットの広域が少しこもり気味に聞こえたんですが、実際はそうでもないですよね。これだけ波形に差があって、フォルテーザが一番自然に聞こえるようにしてるんで仕方ないところだね。実機での聞こえ方は自分の耳にはフォルテーザの広域がかなりきついんだよ。カデンツァとカルテットどちらと比べても4から6キロあたりの差が大きいこと、2キロ以下で大きく抑え込んでいる帯域が広いこと、これだけでも広域寄りのバランスになるからね。低域は 200Hz あたりで結構抑えられている割に量感を保ちながらぼやけずアタックもよく、ベースもしっかり聞ける。中域は思い切って抑えられてるんで聞き込んでいけば当然不足感はある。ただ中域ってある程度抑えた方がパッと聞いた時の印象はすっきりしてていいから、おおこれ聞きやすくていいわーっていう感想になっちゃう。実際聞き始めは QE イヤーズにしては随分すっきりしたチューニングだなって思ったから。広域はハイハット、シンバル、スネアのブラシ、シェイカーなどがかなり前に出てくるんで、さすがにちょっときついなぁと思った。もちろんここは好みによるところも大きいから否定しているわけじゃない。自分はフォルテーザを長時間聞くにはこの帯域を EQ で落とさないと無理だったけど、軽い調整後は解像感も高いし空間も広く感じるので、このぐらいの調整で済むなら全然ありだなぁと思った。フォルテーザは王道のドンシャリサウンドで、こういう傾向の音好きな人多いと思う。QE イヤーズはそれを狙ってきてると思うし、ただカデンツァやカルテットとは全く違う傾向の音なんで、購入の際はそれを把握した上で検討してねってことだね。改めて思ったのは、カルテットってチューニングスイッチは2つしかないけど、この辺中広域に対しての変化をつけられるのが優秀だということだね。全帯域に対して絶妙に変化つけてるし、ちょっとお高めな価格には相応の理由があって、これは納得できるわ。どうする？ドンシャリで広域強いんだってよ。ああ、でも調整方法を教えてもらったから問題ないわ。買うわよ。実はこういうドンシャリ系って最近あまりないから逆に新鮮なのよ。そうだね。似たようなチューニングばかりあっても面白くないんで、こういうのもありだね。傾向はお伝えできたと思うので、好みに合いそうであれば入手を検討してみてもいいと思います。ということで QE イヤーズの 2DD プラス 1BA モデルフォルテーザのレビューでした。ではまた次の動画で。ご視聴ありがとうございました。MD ジャックチャンネルはイヤホンレビューを音と波形た言葉で表現します。チャンネル登録お願いします。